こちらが製図になります。こちらのウエストのカーブと裾のカーブはそれぞれこの点とこの点を取っていただいて、なだらかに書いていただければ大丈夫です。こちらの裾から5センチ短いサイズで裏地のサイズを作ってください。このサイドとウエストは同じです。丈だけ5センチ短いものを作ってください。こちらが輪になっていますので、このサイズを2枚作ってください。こちらがウエスト部分のニットのサイズになります。今回はリブのニットを使っていますので、この方向がリブの方向です。ゆったりめに作っていますので、こちらのサイズで L サイズぐらいになると思います。サイズを変更したい方は、こちらのウエストの横の22センチを M サイズ細めで作りたい方はこちらを21センチ、L サイズより大きくしたい方はこちらを23センチにしてください。このサイズでもかなりゆったりめですので、こちらのウエスト布に当たる部分を変えていただくと、スカートはこのままで、このウエスト布のサイズを変えるだけでも大丈夫だと思います。こちらはニット生地の伸縮率にもよりますので、お好みのニットを購入して自身のウエストに合わせてカットしていただければいいと思います。こちらがウエスト幅になるサイズですので、こちらの数字を変えていただくとウエストの調整になると思います。この丈は26センチで大丈夫だと思います。妊婦の方などはこちらを2センチほど長くして、お腹に当たる部分のニットを長くするとさらにお腹が楽になると思います。裾の縫い代だけ2センチつけて、あとはすべて1センチずつの縫い代をつけてください。こちらが出来上がりのウエストになります。このようにリブを使っていますので、ウエストが楽になっています。そしてこのスカートの広がりがウエストより下になっていますので、ウエストのボリュームを抑えられてスタイルよく見えるデザインとなっています。型紙通りに生地をカットしてきました。今回は表地にこちらのチェックのチュールレースを使っていきます。裏地にはこちらの生地を使っていきます。こちらはポリエステルですがドライ感があって肌触りのいい生地になっています。お好きな裏地をご用意ください。ウエスト布はこちらのスパンテレコニットを使用していきます。このように伸縮性があるニットがおすすめです。黒だと見づらいので、こういう生地の黒を使用しています。表生地を中表にしてサイドを縫っていきます。
縫い代1センチでサイドを縫っていきます。こちらはチュールレースで端がほつれてこないので、布端の処理はせずに1センチ縫っていきます。両サイド縫ってください。こちらは裾も布端がほつれてこないので、裾もこのまんま切りっぱなしの状態で使っていきます。お使いの生地がチュールレースじゃない場合は、こちらを三つ折りにして処理をしてください。裏地も同じように中表にしてサイドを縫い合わせていきます。裾を三つ折りにします。裾は1センチ1センチの三つ折りにします。こちらの裾はカーブになっていますので、1センチ折ってこの布端から 1,2 ミリ程度のところを縫ってください。裏地の裾を縫ってきました。1センチに折ってこちらの布端を 1,2 ミリのところを縫っています。三つ折りにするので、もう一度こちらを1センチ折って先ほど縫ったミシン目の上を重ねて縫います。二重縫いするような形になります。裾は少しカーブになっているので、このように上の布が少し浮いてくると思いますが、この上の布をミシンの押さえに少し押し込むような形で縫っていくと綺麗に縫えることができますので、試してみてください。アイロンを使わなくてもこのように待ち針を垂直に打って少し上の布を押し込むような形で縫っていくと綺麗に縫えます。これから縫う布を引っ張りすぎて斜めに折っていくと最後にこの上の布が余ってしまうので、折る時は下の布に対して垂直に折るようにしてください。裾を三つ折りにしてこちらのミシン目に重ねて二重縫いしてきました。次に表地と重ねていきます。こちらの縫い目を布側に合わせます。この表地の縫い代は後ろ側に2枚倒します。ウエストを合わせて仮縫いしていきます。布端から7ミリ程度のところを2枚一緒に縫っていきます。次にウエスト布を縫っていきます。こちらのウエスト布は縫い代1センチで縫い合わせます。縫い代1センチで縫い合わせて輪の状態にします。こちらを表に返します。こちらの縫い代が右か左の横に来るようにします。こちらを表に返して長さが半分になるように折ります。縫い代はどちらか片側に倒すようにします。
こちらをスカートに合わせていきます。左右の横中心と前後の中心にそれぞれ印をつけます。このウエスト部分とスカートの部分それぞれに印をつけます。そして少しこのスカート地の方が生地が余ると思いますので、こちらを縫う時にはこのニット地を伸ばしてこちらのサイズが合うようにこのニット生地を伸ばしながら一周ぐるっと縫っていきます。黒で見にくいですが、ウエスト布とスカートを縫い合わせてきました。こちらにはジグザグミシンをかけています。これで出来上がりです。ニット地とスカートの境目はこのような出来になっています。こちらのニット生地の伸縮率によってこちらのウエスト布のサイズは変えてください。そしてこの伸縮率だけでは心もとないという方はこちらの上の方にウエスト用のゴムを入れていただいてもいいと思います。その場合はこちらの縦に縫い合わせたこちらの部分にゴムの通し口を作ってこの輪の状態になっているところからお好みの高さで縫い目を入れていただいてゴムの通し口を作っていただければいいと思います。ニットの伸縮率があまりない生地を使われる方などには、そちらの方法で作っていただくといいと思います。私は少し腰が張っている体型ですので、こちらのフレアスカートだとこのボリュームがウエストからは出ないのでとても綺麗なラインになります。このフレアの幅もちょうどよくて歩くたびに綺麗なラインに広がります。ぜひ作ってみてください。こちらの生地は以前ご紹介したファブリックマルシェさんで1メートル330円で購入しました。現在もまだ販売中なので気になる方がいらっしゃいましたら検索してみてください。ご視聴ありがとうございました。